っと取らせてもらっていいですか？さっきチャック詰めたらみんながちょっと破れます。案外弱いんですよ。いいよー。おー、割れた。おめでとう。割れたの取って。そうそうそう、上手。ちょっと色づいたらこういうのがいいですね。ちょっと油が落ちてきた。これだけ。やってみる？もうちょっと大きいやつね。このぐらいだから。これでここ置いて。すげえ。すげえ。なんか食べれそうです。ちょっといただく前にいただく前にね、真ん中付近食べれるよ。なんかめちゃくちゃいい感じになる。準備してる。なんで準備してるの？準備してる。そうそう、水入れそれやったんですか？水入れそれやったんですか？水入れ。うん。いや、進化した。クイーンカンティーンになった。そうそう。なんて？水は向こうにしかないの。なんで水持ってきてるの？ベーコン。ベーコン。これ相当いい感じだ、本当。やったこれ水ですよ。カリカリなんですね。カリカリですね。いや、僕は初めてなんで。お、すごい。うわ、本当。
乾燥してる音が。本当結構、水分が飛んどんですね。熱が。いただきます。そのままもう、大丈夫です。うわ、本当すごい。いただきます。よし。うん。うまい。うん。酒じゃ。酒。うまい。あ、ちょっと待って。新聞紙がついてる。暗くなったよ、もう。来ると思うよ。1、2、3、はい、終わった。もうちょいで、3枚。この台わすごい本当のれんでくぐりそうやもん。大将やってますかって。ベーコンのれん。その建築士になりたかったあ、そうなんですか。はいとかおるはずそれ北海道やね。いやおるフクロウ野生のフクロウに会ってみたいのに会えんのじゃあ救急になるかじゃん。バードコール。まだこれ持ってきた持ってきた。家買ったらそういうのちょっと教えてください来た来た来た。けど